でもいいのかなっていう、それがちょっとワイルドさも出て、ちょっと村本ちょっとネックレスかなんかくれてあげたら、より女性にモテるんじゃないかな。漏れてしまうんじゃないかなっていう。これどうしましょう。これ僕だったらちょっとやっぱし、そのカラーパンツだったりとか。